じゃあ、ケンポチです。身長153センチ、体型7号から9号のお洋服を着用しております。はい、加藤です。身長163センチ、普段9号から11号を着用してます。はい。はい、お願いします。お願いします。はい。それでは本日ご紹介のは、この二人が中にこの着ている、はい、あのトップス、こちらのご紹介になります。アンカルネさんのロゴのプリント、ドルマンカットソーになりますね。はい、はい、値段が1万780円でございます。はい、はい、そうしましたらご紹介を、はい、ご紹介していきたいと思います。私は黒を着ています。で、一緒に。あ、脱ぎますか？まず、まず、受注のスカートと受注のベストと合わせてみました。で、受注のスカートももうあと2日、残り2日なので、もう数も少なくなっているので、あの各店舗に問い合わせてみてください。とても合わせやすいです。とてもなんかすごい、素材が気持ちよくて、はい、とても着やすいと思いました。で、袖が私はすごい、袖の長さがすごい気に入りました。こんな感じでちょっとね、七分、はい、長袖まではいかない感じの、だいたい七分袖ぐらいでしょうかね、うん、ここくらいからちょっと、うん、あの細めのリブになっているような感じで、はい、お首元もちょっとリブ仕様になっております。はい、とても可愛いです。このロゴもすごい大人っぽくてすごい素敵だなと思いました。意味もちょっと調べたんですけど、ね、フランス語、ね、そう、フランス語で、はい、雨、うん、雨ということが出てきました。何でしたっけ、こう雨、プリュイ、雨上がる、雨上がりのいいこと、なんかちょっとそんな感じのニュアンスでしたね。そうでした、フランス語で、うん、はい、なんかおしゃれな感じ。そう、これ気に入ってで、ちょっと今日買いました。決めました。はい、はい、ありがとうございます。綿 100% なんですけどね、はい、ちょっとシルケット加工なので、少しこういった感じ、ちょっと分かりづらいんですけど、ちょっとこう光沢があるというか、同じ面でもね、ちょっとこうすっきりとしたお素材感になってますよね。うん、なので、サラッとして、うん、着やすいかなと思います。すごいサラサラしてます。はい、すごい着やすい。一応、後ろもね、紹介しましょうか。一応あとはちょっと分かりづらいんですけど、少しここにこうタックが入ってるような感じ、切り替えがあってタックが入ってるような感じなので、ちょっとあれですよね、薄着になってくるとどうしてもこうお背中のちょっとね、こう薄着気になるじゃないですか、うん、そういうのもちょっとこううまくカバーのできるようなトップスじゃないかなと思います。はい、とても可愛いです、はい、はい、着心地がいいですね、はい、はいはい、その感じですね。はい、はい、はい、では、はい、今では、はい、次は頑張って行ってきます。行ってきちゃうんです。はい、じゃあ行ってらっしゃいませ。はい、じゃあその間に私はこちらの色違いの白の方を着てるので、こちらのご紹介させていただきます。加藤さんが着てたのが黒に白の、ロゴプリントなんですけど、こちらの白ですと、黒のね、ロゴで入っております。あとは千葉店と福岡店と、あとオンラインの方にはベージュの展開もありまして、ベージュですとここのプリントが黒で、それまたちょっとおしゃれな感じの色味なので、ぜひよかったらそちらも覗いてみてください。で、私は白を着てるんですが、下はですね、オードリー&ジョン・ワットさんのヘム切り替えランダムプリーツスカートで合わせております。以前川越店で沢田さんと加藤さんがこちらを履いていたんですが、私はちょっと履いてなかったので初めてのご紹介になります。黒のロングですとね、ちょっと夏ですとこう重たい印象があるかなと思うんですけど、下がちょっとこうシアー感があるような感じなので、少しちょっと涼しい感じに決めたりして、白の T シャツと合わせてみました。それからこちらはマオメイドさんの後ろ下がりの V ネックカーディガンになります。先週私はこのグレーを普通にカーディガンとして着てたのですが、今日はちょっとこう差し色な感じで肩にかけて、ちょっと明るい感じで羽織ってみました。で、ちなみになのですが、私の身長でこのトップス出してもいいかなっていうくらいの丈感になってまして、私の身長153センチでこの出したところでこんなくらいの丈感になってます。
ちょっとここに切り込みが前側にあるのでスッキリと出してもスッキリと着られるかなと思います。でチルケット加工なので、あの同じ面、あのよくある面の中でもちょっとこうなんていうか少しさっぱりとしというか涼しい感じの肌当たりなので、夏なんかも涼しく着ていただけるのと、若干こうドルマンになっているので風が入るので、うん、今から結構長いシーズン着ていただけるものではないかなと思います。あ、なんかたくさんコメント来てます。たくさんコメント来てます、ありがとうございます。なんか喋るだけあの必死で喋ったんですけど、すごいたくさん来ていただいてありがとうございます。ちょっと加藤さんも一緒に見ませんか。はい、お気がしましたので、はい、ありがとうございます。一緒に見かけます。ちゃんと可愛いですとかもあのいただいておりますし、はい、なんかたくさんの方が今日見てくださってます ね、 すね、ありがたい限りで、はい、ありがとうございます。でもさんも、はい、可愛いですって言ってくださって、ありがとうございます。はい、上にレモンイエローを持ってくると爽やかですねっていう風にいただいてます。私とかちょっと身長がやっぱりあまりないので、うん、そういう方ってやっぱり下にこうなんていうか重心を目立つものよりちょっと上にこうポイントにあるものを持ってくるとこう視線が上に来るので、私はちょっとそういうのを気にしていつも取り入れたりもしております。こうやってます。あ、そう、ちょっとまあね、ちょっとこう切り替えがあるのでここ入れてもいい、はい、というところでございます。はい、そしたら加藤さんがお着替えしてきたのでよろしくお願いします、はい、ちょっと下がります。え、これはそうですね、はい、うん、ピンタックオーバーシャツと今ちょっとおすすめすごいしている B シルエットワイドストレッチパンを履いてみました。私が履いているのはライトグレーなんですけども、とてもなんかこの白いものすごい相性がいいのでとても合わせやすいなと思いました。でもやっぱちょっと透け感があるから、うん、あ、そうですね、そうだそうだ、うん、それを言ってませんでした、ね、うん、ちょっとね、シドの方はやっぱりあの面で少しこう薄めというのかな、ちょっと滑らかであんまり厚いゴワゴワしたお素材じゃない分、うん、ちょっと透け感があるので若干透ける感じはあるので、そうですね、うん、何着てますか。私はあのタンクトップ着てます、スクエア、うん、あ、私もそうです、私そう、お揃いの、あ、そうか、私物のグレー着てます。はい、グレーとか例えば全然透けることもなくね、全然大丈夫ね、はい、ちょっとボーダーとか着たらやっぱり透けちゃったので、うん、そうですね、インナーだけ気にしていただければ、うん、多分綺麗に着ていただけるかなと思います。でも、ね、うん、袖がすごいゴムになってるから、はい、調整しやすい、そうですよね、とてもご紹介してるんですよね、はい、ご紹介が、そうです、そうですね、インスタライブで、うん、あのご紹介は多分初めてで、これからちょっとご紹介あるかもしれないし、はい、ちょっとここでご紹介いたしましょうか。 そうですね、はい、そしたらこちらがこれですね、はい、別注の、ピンタックオーバーシャツ、こちらが 16,500 円、底面 100% でブルーとオフホワイトがございます。ボタンがね、とっても可愛いです。うん、すごい可愛いボタンが、うん、おいくらですかって、インナーに、陽子さんがインナーにスクエアタンクは最強ですね。あ、そうね、合いますよね、すごく相性がいいです。はい、うん、はい、パンツピスタチオを買いました。お、あ、綺麗、なんか皆さんすごいなんかお気遣いいただいて、めちゃめちゃメッセージいただいてありがとうございます。はい、矢野さんもこちらは店頭でなくなっちゃうかも、人気っていう風に、ね、人気ですよね、通りですよね、はい、矢野さんも見てたし、このね、これですよね、綺麗に合わせていただいて、はい、出してすぐね、うん、入れちゃう、はい、そうですね、もう川越店では初日にね、はい、お客様気に入られて、あの黒と白でもう二色買い、迷わず二色買いでね、されて、うん、これだけあれば結構夏のコーディネートが楽しくなるなんて、ね、おっしゃられて、ね、とっても着やすいし、いいかなと思います。新鮮なコンビ、ガンバーとかいただいてます。ありがとうございます。ね、はい、加藤さんのパンツは他に何色がありますか、はい、このビシュエットの、
紹介しましょうか。はい、はい、じゃあこちらのね、はい、ピスタチオ、はい、こちらがはい、ネイビーです。ネイビーと、はい、これがレッチュー、はい、ロカグレーになります。グレー、私が履いているのがライトグレー、はい、はい、ビーシルエットワイドストレッチパンツ、本当にすごい、はい、ストンって落ちるので本当におすすめです。綺麗に19,580円でございます。ちょっとね、丈が長いかなっていう風に思われるんですが、意外にちょっと身長がそんなになくて、ちょっと丈が長い方でも最近はね、丈爪とかなんかしてまでも上がりたいっていうぐらい、とっても綺麗なシルエットなので、そうです、本当におすすめです。はい、切ってもそんなにこう形が崩れたりとか、もう変わったりせず、このまま綺麗な状態で履いていただけるから、おすすめでございます。はい、相性がいいですね。はい、うん、いいですね。合わせやすい、綺麗ですよね。はい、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 こんな感じで、はい、何でしょうかね。はい、うん、うん、あ、デニムですか。はい、あ、デニム、あ、そうですね、私全然紹介しなかった、はい、ごめんなさい、自分のこと。あ、そうですよね、こういう色違いですとか、いろいろなんか色違いありますなんて、いろいろ用意しておきながら全然こういった感じでね、合わせてとか、うん、このデニムシャツとかで合わせてもいいですし、ね、なんかちょっと T シャツと言っても本当に綺麗見えするような感じなので、うん、すっきりと本当に着ていただけますよね。とても可愛いです、これで春っぽくて。なのでこういうシャツの中にもインナーもね、何を着ていいのかしらっていうところで、はい、中にスクエアタンクなんかでもいいですし、うん、まあこれから T シャツもね、たくさん半袖のもの出てくるかとは思うんですけど、いかにこれくらいの丈のものもあると、うん、なかなかね、出会えるかどうかっていうところなので、ね、すごく魅力です、この丈のこれ、ここ、これは、はい、もうなかなか見ないと思うので、はい、いいですね、なんか小柄な方とか長袖だとやっぱちょっと長くなっちゃったりとか、そういう心配もなくね、着ていただけるかなと思います。はい、こんな感じでいかがでしょうか。皆さんコメント、ね、ちょっとずるい、コメント見させていただきます。言ってください。はい、よろしくお願いします。そのスカーフにもありますね、はい、うん、大事な場所だね。はい、じゃあ、矢野さんがね、乾き終わったらそのままステイでっていう風に。あ、そうですね、うん、このままね、はい、1時くらいからですね、うん、トラックにいっぱい詰めてね、やってたから、楽しみですね、はい、楽しみです。おー、すごい、よろしくお願いします。はい、そうですかね、パンですかね、はい、どうしました、大丈夫です、うん、一応あと時間、お時間なので、それでですかね。はい、では、言い残すことは大丈夫そうですかね。はい、大丈夫かな、なんとか伝わりましたかね。全部言えたかな、私。ね、いや、ダメ、あ、そうですよね。言ってるはずです。言いましたよね。そう。なんとなく言ってます。はい、大丈夫そうですかね。はい、はい、